火のついた丸太を乗せたトラックが道路を走っています。近くにいた犬がそれに気がつき、トラックを追いかけます。犬は自力でトラックを止め、運転手にその状況を気がつかせようと必死になって吠え続けます。運転手は何が起こっているのかすぐには分かりませんでしたが、犬の様子を見て外に出ます。運転手は信じられない光景を目にしました。急いで犬を連れ遠くに逃げたその瞬間、犬の一瞬の判断が命を救った物語でした。